ドラグチヌじゃん。チヌだ。ちょっと待ってよ。ちょっと待って。あ、2回。網の入れ分かるよね。なんか、あ、グレーか。この網の中に入れたら糸緩める。糸緩めて。お、でかい。でかいの。すげえ。30センチぐらいある。びっくり。はい。何センチか測ったらちょっと待ってよ。あいつもなんかする。このエラのところにエラを切る。血が出るよね。青いちゃうね。すごい目が赤い。目が赤い。ああ、青い。血が出るね。たくさんの血を持ってるってこと？うん、水、新しい水。じゃあもしかしたら大きい魚が来たらどう？チビだけど来た。やりやすいなんかこっち。カサゴだね。これグラムじゃないね。15号だ。そう、泳がせにはでかい。泳がせにはでかいかもしれない。そして、イカ飲み込んでるわ。泳がせには飲み込んでる。飲み込んでるから泳がせにできない。まあそうだね。うわ、めっちゃ飲み込んでる。遠くの来たから
じゃあこれクーラーの中入れてあげて。じゃーん。ビームキャスター。ぶっ飛び。流されるから引いてこない。なんか来てんじゃん。来てるよ。来てる。そう。猫ちか？猫ちっぽい。あ、キスか。おはぜてる。高いね。泳がせるにはちょっとでかすぎじゃない？すごいね。食べる？どうしたらね。写真にはできそうだ。はい。サイズアップしてるよ、サイズアップ。